おはようございます。今日のお目覚めはいかがでしょうか？ビタミン俳句前半は朗読、後半は朗読なしの音楽となっています。ご自分で声に出して読んでみると、また楽しく元気が出てきますよ。では、今日の厳選の6句をどうぞ。唇を出て、浅寒の声となる。唇を出て、浅寒の声となる。野村敏郎。目つむれば秋の光は地より湧き、目つむれば秋の光は地より湧き。川口茂み。灯籠も置いておどおどしておれり。灯籠も置いておどおどしておれり。相生垣歌人。芋食うは至福に近し、寝転べば。芋食うは至福に近し、寝転べば。伊藤白鳥。きらめきて浮き草もみじ、始まりし。きらめきて浮き草もみじ、始まりし。深み賢治。しかなくという風の音ばかりかな。しかなくという風の音ばかりかな。千代田葛彦。
やまびこの通り抜けたる涼気かな。やまびこの通り抜けたる涼気かな。髪を久美子。
いつも最後までご視聴くださいまして、ありがとうございます。今日も良き日でありますように。